ンネルでは間違い探しをするんや。間違いは5箇所。制限時間は1問につき90秒だにゃ。いくつ間違いを見つけられたか、コメント欄で教えてほしいにゃ。それでは最後まで楽しんでにゃ。それでは1問目。準備はいいかにゃ。スタート。それでは答え合わせにゃ。1つ目はこちらにゃ。2つ目はこちらにゃ。3つ目はこちらにゃ。4つ目はこちらにゃ。最後、5つ目はこちらにゃ。ご視聴ありがとうだにゃ。見つけた数を数えるんだにゃ。それでは2問目だにゃ。準備はいいかにゃ。スタート。それでは答え合わせにゃ。1つ目はこちらにゃ。2つ目はこちらにゃ。3つ目はこちらにゃ。4つ目はこちらにゃ。最後、5つ目はこちらにゃ。それでは3問目だにゃ。準備はいいかにゃ。スタート。
それでは答え合わせにゃ。一つ目はこちらにゃ。二つ目はこちらにゃ。三つ目はこちらにゃ。四つ目はこちらにゃ。最後、五つ目はこちらにゃ。チャンネル登録よろしくにゃ。遺品調子にゃ。4問目に行くにゃ。準備はいいかにゃ。スタート。それでは答え合わせにゃ。一つ目はこちらにゃ。二つ目はこちらにゃ。三つ目はこちらにゃ。四つ目はこちらにゃ。最後、五つ目はこちらにゃ。ラスト、5問目いくにゃ。準備はいいかにゃ。スタート。それでは答え合わせにゃ。一つ目はこちらにゃ。二つ目はこちらにゃ。三つ目はこちらにゃ。四つ目はこちらにゃ。最後、五つ目はこちらにゃ。お疲れ様だにゃ。間違いを見つけた数やいたずらなどコメントしてほしいにゃ。ご視聴ありがとうございましたにゃ。また私に会えるようにアイコンをクリックしてチャンネル登録してにゃ。